はいどうも皆さんこんにちは、イサフトです。いつもご視聴ありがとうございます。今回はゴールデンライザー貫突すべきかどうかご紹介していきたいと思います。多くの方が2体目のゲットとなるゴールデンライザー、初めてゲットしたよという方も、僕は2突で止めてもいいのかなと思いました。その理由としてはゴールデンライザー最大のデメリット、スーパー LB の発動を遅らせるためとなっております。このゲームはスーパー LB が発動すると強制的に LB からスーパー LB へと切り替わってしまう。そのスーパー LB はヒットが7、そして物理ダメージの2万、味方自分以外の味方全体にステータス、そして LB バフをかけられますが、最後に即死が 100% で入ります。これは即死無効をアクセサリー等でつけたとしても確実に戦闘不能になってしまいます。なのでこの発動を遅らせるために2突が今回ライザーの適性なのかなと思いました。ライザーを2突にするメリットとしては LB がとにかく強力で使いやすい、 LB コストが3000という安さ、かつタッグアタックで味方全体にステータスと LB バフをかけながらヒット25の13500という高い倍率の LB を打つことができる。強化を進めていくと全種族100バーパッシブも覚えることからクエストの反応率が非常に高いキャラクターとなっております。さらには LB には属性はついていないのでバッファーで属性を付与してあげれば何の属性にもなれるといった点がライザーの最大の魅力。今回はそんなライザーをアンラマンユで実際に試していきたいと思います。今回アンラマンユやっていくためには、ライザー、ディーダー、そしてイシェ、クリスマスシャルロットには全員水属性の武器をつけております。装備の紹介は最後にやっていこうと思います。こんな感じですね。で、じゃあまずは、クリスマスシャルロット使ってギミックの対策、魔法のカバー、そして火属性の 200% バフを味方全体に、そしてコーマのデバフを入れていきます。イシェもトリプルを使ってステータスのデバフ88、そして機械キラーの150を味方全体に、グループ16を2回、リーダーもそれに合わせて自己バフ使ってクイックトリックを2回、ライザーは1回目タッグアタックを使っていきましょう。そしたら上から順にチェインをつながって、ティーダー、そして最後にライザー、上の数字を見てもらえると、ちゃんと、チェインがつながっていることがわかるかなと思います。ダメージはちょっと下振れ引きましたね。8.6 億ぐらいですね。で、そしたらライザーの LB 見てもらうと特に何かをしたわけではなりませんが、もう半分ぐらい溜まっている状態となっております。これが LB コストの使いやすさという点。そしたらザナカンティーダはアクスターもしくはレーゲンのスパトラつけて、ソウルオブタイバスどっちでもいいかなと思いますので LB の威力加算で、トリプル使ったグループ16、イシェもそれに合わせてトリプル使ったグループ16で、ライザーはトリプル使ってグループ1を3回選択してバーストストーンをライザーに集めていきたいと思います。いい感じで溜まってきましたね。あとは自動回復で満タンまで溜まりました。で、本来、貫突してしまうと次のターンスーパー LB に切り替わってしまいますが、3ターン、4ターン、貫突してなければタッグアタックがもう一度使えるという形になるので、貫突したザナカンティーダーもしくは、スコールなんかと合わせやすい3ターンミッションもやりやすくなるといった形になっております。なので僕はライザーは2突にしたいのが、2突で止めておくべきなんじゃないかなと思いました。そしたらスーパー LB 発動してタッグアタックを組んでいきたいと思います。いいダメージですね。ちょっとね、削り切れはしませんでしたが、なかなかね、やっぱこういった使い方ができるのが二突ライザーの強みではないかなと思いました。じゃあ最後ね、せっかくなんでライザーのスーパー LB 使っていこうかなと思います。全員リロードをして、上からチェインを組んでいけばいいかなと思います。ライザー威力は強力なんですが、最後ね、もうライザーが戦闘不能になっていると。こんな感じで確実に即死が入ってしまうような形になるので、ライザーは二突で止めてタッグアタックを2回使って、チェイン役、そして自身もアタッカーとして運用するのが、ライザー一番超、都合がいいんじゃないかなと思いました。皆さんもね、ぜひライザー、2突にすべき、貫突すべきという意見も、あるとは思いますが、ぜひね、そのあたりコメントで教えていただければなと思います。最後までご視聴ありがとうございます。また次回の動画よろしくお願いします。それじゃあまたねー。